リンリン、ハロー、パラレル、リンリンパラレルのリントです。はい、今日はサナッチですね。で、今何をしているかというと音浴させております。先ほどね、ちょっと確認すると脱皮を始めてまして、これいつもサナが入ってるケースなんですけれども、あらあらあら。さっきの可愛い状態でいて、中にね、ちょっとだけ脱皮側が残っておりました。これ頭の部分だね。これ顔が見えついてるね、ここに。これ目の部分。で、その後ろ。で、そこで脱皮止めてて、この子が。で、ちょっとね、自分で脱ぐのを途中で諦めてる感じだったのと、あとは、ちょっと乾燥してる感じだったので、私の方でちょっと音浴をさせて、で、脱がしてあげようかなというところでございます。一本脱ぎ見たかったんだけどね、なかなか一本脱ぎは無理そう。そしてもうなんか違うところに興味がいっちゃってるみたいな。さあ、じゃあ実際、ここからね、取っていきましょう。こんな感じで。こういう感じでね、スッスッスッと。ああ、でも途中でちぎれちゃうね、やっぱりね。なんか、指側ね、直しておきたいんだけど。うちのサナちゃんはね、結構慣れてる子なので、前脱皮した時も手伝ってあげてたんですけど、この子なんか、一回目の脱皮だけかな、自分で脱いだの。そういう子は私が甘やかせてしまってるのもあって、こうやって一緒に脱ぎ脱ぎでございます。こんな感じで。一本脱ぎは難しいな、本当に。綺麗にね、脱ぐ蛇もいるんですけどね。この子は難しそう。まあ、あとはね、勝手に置いといたら自分で脱いでくれるっていうこともあるんですけどね。綺麗に抜けてる。で、ちょっとだけサナが嫌がっている。嫌がってるというよりは遊びに行きたいのかな。この子もね、結構いろんなところに興味が行きやすいタイプ。やっぱ途中でボロボロ取れちゃうね。これは取っとける皮じゃないもんな。よいしょ。下にも皮落ちちゃってるんで。綺麗にペロペロペロって抜ける場合もあるんだけど、基本的には。ペロペロって剥ける感じではないね。あともうちょっとで。お尻の方まで抜けるんだけど、ここまでは抜けたね。こっからだね。裏から抜く感じになっちゃう。
けてはいるね。あ、尻尾の先が抜けそう。いくよ。ほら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 。入っとるんと。綺麗に向けているところと向けていないところがあって、ちょっとあれだね、この辺が向けてないところが多いから、もう一回水にこうやってついてもらって、あとこの辺をね、こういう感じでやっていきますよ。この辺がね、まだ抜けてないです。サナッチはね、なんかね、ポップコーンみたいな匂いするんだよね、こいつね。乾燥してるからなのかな。パッチもね、ポップコーンみたいな匂いした時あるんだな。あ、でも結構抜けたかな、これで。うん、この辺が脱皮とはちょっと残ってるね。よいしょ。ほいほいと。一本脱ぎをより見たかったけど、むずそう。顔をね、ちょっとだけ胸にしてるんですよ。今丸いでしょ、結構これ。これをね、ギューッと縮めて、なんだろう、コブラっぽい感じっていうのかな。ヘラベッタくなるのね、この先端が。ギューッて。ギューッて。あ、ごめんね。あんまやるとかわいそうだ。ってなるんだけど、それになってね、怒ってることは今のところ一度もないです。見たことないもん、こういうのもの怒ってるとこ。シューって。YouTube とかでね、見てるとね、怒ってる動画っていうのをたまに見るんですけども、この子はないね。本当に、全くと言っていい。で、この子今脱皮した直後だから、すごい肌がムチムチだね。ムチムチのトゥルントゥルンって感じ。慣れた蛇ですよ。まあ、もともとね、性格も温厚な子が多いのがセイブシシバナヘビではありますし、好戦的ではないので、で餌もこの子たち、おそらくですけど、温度で感知するよりは匂いで感知してますね。もともとカエル食いらしいんですけども、カエルからネズミに切り替える時も、カエルの匂いっていうのを、香りっていうのをネズミに、ピンクマウスにつけて与えてるらしいです。で、まあ、それは野生の子、ワイルドの個体ね。野生の個体を、ペットとしてやるときに、切り替えるときなんだけど、まあ、普通に、なんだろう、こう、繁殖で生まれて、ブリーディングで生まれた子に関しては、もう最初からマウスを食べるみたいですけども、基本的にはそうやってやってるみたいで、で、うちのこの子も、あんまり、その、温度温かい状態じゃないネズミでも、ちょっと冷たいネズミでも食べてたんで、本当に匂いで感知してるっぽいですね。なんかヘビにもいろいろあるんだなって、匂いで感知する場合もあれば、温度でね、食べる場合。ボールパイソンとかは多分あれ温度だからね。あとアナコンダとかもその辺もそうかな。うん。なので、なんかね、こう、ヘビの中でも違いというか、あとは性格の違いもね、そもそもありますけど。
蛇ってね、凶暴なイメージ持たれる方も多いと思うんですけれども、こういう温厚な蛇もいます、ね、ボールパイソンとか青大将とかその辺でもね、温厚な子は温厚なんですけどね。それこそあのペットショップじゃないや、動物園、ちょっとアミューズメントパーク的な寄りの、なんかそういうテーマパーク寄りの動物園とかでたまにヘビを任せてもらえたりすると思うんですけど、あとヘビ触れたりとかね、ああやって触れるヘビとかも全然いるので、あの全てのヘビがあのなんていうの、凶暴っていうわけではないんだよね。まあヘビっていうのだけでね、イメージ的に怖いっていうイメージの方が強いのかもしれないんですけども、この子はもうこんな感じなんで、はい、全然凶暴の巨の字もないですね。獰猛でもないしね、獰猛のどの字もないし、凶暴の巨の字もないしね、もう温厚っていう文字が見えますもん、こいつから。なのでまあヘビの性格ね、その子その子の個体にもよると思います。こうやって触り慣れてる子とかね、あの触り慣れてる子、触られ慣れてる子とかによっても違うと思います。この子に関しては本当触られ慣れてるのもあって、ちょっと最近あの知った芸なんですけれども、ちょっと丸くなってて、ちょっと丸くなっててね、この状態でこうします。で、暗い状態で3秒ぐらいすると、この状態でこの子固まります。今日できるかどうかわかんないけど、結構固まってます。いきます、3、2、1。暗くしたっていうことによってちょっと動きを止めるっていうのもあるんですね。あの暗闇だったからっていうのもあって、動きを止めるっていう習性もあると思うんですけれども、その習性を利用してこうやってちょっとおとなしくすることもできます。この状態だったらもう写真も撮り放題、ね、おとなしくなりましたでしょ。まあ、あんまりストレスがねかかっちゃうとあれなんで、ストレスのかかるようなやり方はしないんですけれども、そういう風にしてね、あのおとなしくさせるという術も覚えました。私がおとなしい子でしょう。はい、とりあえずね、今日は脱皮側これくらい取れました。ヘビ側でございます。ヘビの脱皮側でございます。これは、一部は財布に入れようかなって感じです。はい、ということで本日はね、サナちゃんの脱皮のお手伝いアシストさせていただきました。はい、ほんと可愛い子でございますね。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価、そしてツイッターのフォローなどですね、ツイッター、インスタグラム、TikTok などのフォローなどですね、よろしくお願いいたします。あと、過去にもたくさん動画上がってますので、そちらも見ていただけますと幸いです。それでは、また次回の動画でお会いいたしましょう。ということで、以上、リントと、サナちゃんでした。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録はこちらから、 Twitter のフォローは概要欄から、その他のおすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。ということで以上、リントでした。バイバーイ。